今日はちょっとキャンプといいますか、まあアウトドア料理ですねやろうと思ってます。で、ですね、薪割りにいいなって思った、これちょっとあれご紹介ですね。この薪くさびってやつですね。で、皆さんやっぱペグハンマーとか持ってらっしゃる方も多いと思うんですけども、そのペグハンマーってペグ打ち以外になかなか使うあれもないのかなということで、ちょっと今回のこれ、まあ、今回っていうわけじゃないんですけども、こうくさびでこう打っていくんですけどね、ハンマーでこうやってやってやって、で太いやつっていうのはまあこう端っこから打っていけばいいかなという感じですね。こう持ってこうハンマーでちょっとあれだな、ハンマーで叩くと、で結構これ硬い、うわこれ硬てえな、硬いのはどこ、端っこの方からでしょうね、やっていかないと、うわ取れなくなる。でこれ軍手はした方がいいです。でこう打っていくと、こう割れてくるじゃないですか。こんな感じでこう割れるんですね。結構これ木が硬いですよね。硬い木なので、まあ、この端っこの方から端っこからこう打ってもらうと、
感じですね。で広葉樹でも結構ねこうバンバン割れていくって、これ広葉樹ですけれどもっていうのと、あとハンマー使いどころがなくてもったいないかなっていうのと、もったいないなって思っている方におすすめなのと、バトニングやらない人、やらないっていうかバトニングナイフでやるのはちょっと苦手だなっていう方とか、あとこれちょっとどうだか分かんないですけども、子供さんでもいけんじゃないかなっていう、あと力のない女性の方とかでもやっぱこうハンマー重いんでこうやるだけじゃないですか。なのでそういった意味ではちょっとなんか、うん、いいかなと思いますね。どれぐらいだろう、小学校ぐらいの子供さんだったらできんのかな、ハンマーって。ただやっぱこっち気をつけていただかないとっていうのはあるんですけども、そんなにこう力入れてやんなくてもこうバンバンいけるのと、まあ、曲がったらこう修正してもらってっていく感じですかね、これね。結構この節があるところとかは硬いんで、そこはちょっとやりにくいですけどもね、やりにくいけども、まあ綺麗に裂けますよね。という感じでございますね。このくさびですね、くさびはちょっとナイフでバトニングをやらない人、やりづらい人、もしくはナイフでバトニングをやらない人ですね、料理とかに使ったりとかする人とか、ナイフをそういう方にはちょっとねおすすめですね。という感じでございます。